さん、こんばんは。本日は絶好調なり。ゆったりおおらかにヘヨン記号の音が。難しい、これが昨日も危険信号だと先生もお話ししておりましたが、読むこと、書くことで必ずできるようになります。個人の能力や長所をどんどん見つけて励ます言葉がけ、あなたならできるわよ。子どもたちもシャープの多い曲、フラットの多い曲もちゃんと弾けるようになっております。それではモーツァルト簡単ヘ長調をお届けいたします。できます。コードネームを覚えてゆっくりといろんな曲も弾けるととっても便利でございます。お待ち